ぎゅして織姫とベイビー飛行したバイビーしてまた銀河で待ち合わせようよジャミング二人のように寂しさに強い僕らじゃないからさ涙ポロリ宇宙で更新していつかは一緒に暮らそうねの言葉をずっと絞っていますだって会えない時間が長すぎたら僕は壊れてしまうからちょっとくらいいいんじゃないいいんじゃない揺らいでない適してそれって恋じゃないそれは愛じゃない揺らいでないで尽くして